皆さん、こんにちは。ハロー、シャイニングブルーを作詞しました、鈴木澄子です。私が今いるこの場所は、ハロー、シャイニングブルーの一番の歌詞の舞台になった場所です。ここは私が住んでいる町なんですけれども、ちょっと小高いところにある公園なんです。ここでは風が吹くとピューって音がしたり、ヤッホーって言うと小玉が返ってきたり、とっても楽しい場所なんです。皆さんの住んでいる場所ではどんな風景が見えますか？このハローシャイニングブルーは皆さんが日頃見ている風景をヒントにしてたくさんのイメージを膨らませて、そして楽しく歌ってみてください。